いただきますよ。はい、29ウィーク目になりました。今週から TikTok とかでもお知らせした通り、8月の5日から8月の31日まで本気夏ダイエット期間を設けました。最近ずっとなーなーでダイエットをしていたので、自分でもそれはちょっと思っていて、気合い入れ直さなきゃダメだってなって、自分に試練というか、夏休み期間1ヶ月を本気でダイエットするっていうのを誓いました。そしてなんですけど、それとともに、リセともよと本気夏ダイエットっていうハッシュタグを作りまして、みんなでインスタとか、TikTok、Twitter、各 SNS で報告をし合いながら、みんなで一緒にダイエット頑張ろうぜっていう期間にしました。で、それに対して私も全部コメントとかいいねとかさせていただいてますので、ぜひ皆さんも新ダイエットをしてくれる方いましたら、SNS の方で自分のね、ダイエットの状況とか、たくさんつぶやいていただければなって思います。そして今週なんですけど、二度腕の筋トレを先週からやると何度も言っていて、やりました。まだ実際多分言うほど多分そんな細くなってないと思うんですけど、毎日筋肉痛で、二の腕の筋トレと同時になんか背中とかも一緒に鍛えてるんですけど、ちょうどこの服とか前着た時よりなんかちょっと緩くなってる気がしたんですよ。もしかしたらちょっとだけちっちゃくなったのかなって思いながらっていう感じです。効果的には目に見えるほどの筋トレの成果は出てないので、続けていこうと思います。体重の減り自体は多分あんまりないんですけど、見た目にちょっとずつちょっとずつ変化出てたらなってすごい思います。この数秒見ていただけたら分かると思うんですけど、ニセとも今めっちゃモチベ高いのめっちゃモチベ高いのよ。8月絶対に前の私より絶対次の日もっといい私になるって決めてるし、8月いっぱいで全然ダイエットやめる気はなくて、それ以降も続けるんですけど、8月はマジで多分私モチベバカ高いので、一緒に頑張りましょう。最近私ストレッチとかを重点的に結構やってることが多くて、やっぱり筋膜リリースを毎日やる必要があるってちょっと思ったので、筋トレとかももちろんあるんですけど、筋膜リリースを重点的にやっていきたいと思います。ということで、リスもでした。ぜひみんなも8月いっぱいリスでもやると本気夏ダイエットやって、可愛い自分になってやりましょう。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。